ぶっちゃんだよ、宿川に来たよ。ね、早速ね、ドロンコなってるわ。ね、今ね、いっぱいうんち出たからね。ダメダメ。でも、もうここね、千鳥屋のね、創業者の家だからね。僕はよく知ってるからいいけど。ね、家の目の前でね、こんなホリホリしたらダメよ。さて、ぶっちゃんかくれんぼでもしようか。ね、一回切るね。どうもかくれんぼだよ。すぐバレるんだけどね、ここね隠れるとこ少ないから。見えるかな、木と木の間にね、ぶっちゃんのお尻がついてるでしょ。なんでバレるの？こんな大きい木の後ろに隠れてたのにバレちゃうわ。最近ね、すぐバレるのよ。ブーちゃんはね、気づいてくれないけど、ブーちゃんすぐこっち来る。ブーちゃん、ブーちゃんも最近ちょっと太ってきたからね、夏場になったらもっと運動しないから太っちゃうわね。健康管理気をつけないといけないね。ぶっちゃん、ぶっちゃん、ぶっちゃん、ぶっぶっぶっちゃん、おいで。あら賢い。ぶっちゃんもね、ぶっちゃんも一通りこの流れするのよ。追っかけっこしたりとかね、走ったりとかね。ぶっちゃん読んだら来るけどね、ぶっちゃん読んでも来ないからちょっともうね、危ないわ。どっか行くことはないけどね。じゃあかくれんぼ動画終わりね、バイバイ。